小早川、高景は、毛利元就の三男。長男、高元、次男、元春、三男、高景。いわゆる三本の矢の、主人公です。小早川高景は、側室を持たず子供がいませんでした。関ヶ原で、東軍に寝返った、小早川秀秋は、養子です。関ヶ原で、負けた、毛利氏は、膨張に就義、封じ込められました。夫、高景はすでに亡くなっており、といた大方、として、一人、この地に、移り住みました。といた大方、亡き後、邸宅の後を、高景と、夫人の菩提寺としました。それがこの場所です。ガスタンクの近くにある菩提寺跡から5キロくらい離れたところに泰雲寺というお寺があります。泰雲寺は小早川高景夫妻の菩提所になっています。泰雲寺の近くには鳴滝があり、周辺は鳴滝公園として整備されています。